能登半島のすぐその海側のところに断層があって、それが動いて7クラスの地震を起こすと、どういうことが起こるかっていうのは、まさに、対馬、五島列島の西側の走ってる断層が動いたらどうなるかってことの、これはいいお手本になるというふうに思います。会議には自治体や交通、医療関係者など50人以上が出席。今回の能登半島地震で浮き彫りとなった課題を踏まえて、救助活動や物資輸送などでのヘリコプターの積極活用や、所有者がわからない土地の避難場所や備蓄倉庫としての利用など、県の地域防災計画のうち10項目を修正することが承認されました。離島や半島が非常に多く、さらに高齢化、過疎化も進んでいる本県においても、こうした課題にしっかり取り組んでいく必要があると。県では今後も防災計画の見直しを続け、今年の秋までに再び修正を加えたいとしています。